役に立てるの。違う、ほっとしてる場合じゃない。急がないとママが第二律者に殺されちゃう。どこへ行くのよ、迷っちゃいそう。日記の子、セーフハウスに抜け穴を掘ったのね。ここはHey!
いっぱいです。ゼール、気をつけます。しまった、さらに強くなっている。やはるじゃない。あなた、以前の奴らと違うわね。ああ、思いっきり楽しませてよ。セシリア様から離れろ、このクソ第二律者。こいつ、ママ、今よ。見てください。逃げていったわ。でもキアナ、どうしてあなたがここに。キアナ、ここは危険よ。早くセーフハウスに戻って。いやよ、私だけ安全なところにいてセシリア様を危険にさらすのは。パパが言ってた、全てをかけて最愛の人を守れって。だから私も全力でセシリア様を守る。私だって役には立つよ。キアナ、あなたのパパは私の知っている人と似ているわね。あなたを見ているとあの人を見ているようだわ。わかった、さっきはごめんなさいね。もう無理強いはしないわ。あなたの言う通り、あなたの助けがなかったら私はもう第二律者に捕まっていたかも。キアナは優秀で頼りになる戦士ね。私と一緒に戦ってね。もう一つ問題があるの。え、な、キアナ、私はまだに、Thank you.
込められた子供たちはみんなこうなってしまったのかしら。医者は彼女たちの崩壊エネルギー体制を強化するために彼女たちから感情の記憶を奪い、命令に従うだけの傀儡にした。こんなことしてこれじゃ殺したようなものだわ。セシリア様、見て、この空の試験管に051シーリンって書かれてるよ。そう、第二律者もここの被害者だったのね。キアナ、私のお話を聞いてくれる？どうしたの、セシリア様。私ね、夢があるの。この世界に生まれながらに崩壊エネルギー体制を持っている子供が多くいるわ。その子たちのための学園を作りたいの。ヴァルキリーもここの子たちも戦争の犠牲品になるのではなく、普通の人のように成長してほしいの。この塔で起こった悲劇を繰り返してはならないわ。もしあなたさえよければ私の夢を一緒に手伝ってくれる？セシリア様よかった。まずは学園の場所はどこにしようかしら。極東にすごく綺麗な島があると聞いたことがあるけど。この世界の景色、懐かしい。私のしもべとなる。はっ、
れ以上お姉ちゃんを傷つけさせない。館長、ゼーレをどこに連れて行く気ですか？第二律者を見つけたよ。塔の頂上にいる。ホシーンのみんなは元気かな？ヤッホー。絶対メイ先輩に近づけさせないんだから。安らかに眠れ、第二律者。いいえ、シーリーさん。やったよ、第二律者を倒したよ。本当に子供みたいね。セシリア様、このままいさせて。もう少しだけでいいから。ええ、好きなだけどうぞ。お疲れ様、キアナ。うん。キアナ、どうしてここに？テレサ？
ふん、遅かったね。第二律者なら私とセシリア様で一緒に倒したよ。え、何を言っているの、キアナ。ここには誰もいないわよ。またまたバカなこと言わないでよ。私の隣にセシリア様がいるじゃん。え、ママ、このデータ空間にどうやって潜り込んだの。早く一緒に帰るわよ。ここにあるのは、離して。我々の任務が邪魔されないために一時的に退いていただきましょう。学園長、キアナさん、セシリアならここにはいません。え、この声は委員長。ここはどこ。ママはどこにいるの。最初からこのデータ空間には仮想環境も AI もいません。最初からバビロン実験室とセシリアは存在しないのです。何言ってるのよ。違う、嘘よ。ママはずっと私のそばにいたよ。私たち一緒に第二列車を通したよ。私ママを守ったよ。ママを返してよ。全てはあなたの幻想にすぎません。このデータ空間に入った時からあなたはずっとそこに立っていました。律者の悪巧みであなたを自分の夢の中に溺れさせたのです。あなたが見聞きし体験した全ては偽物なのです。あなたが探し求め全力で守ったセシリアも、シーリンがあなたの切なる願いで作り出した幻影にすぎません。違う、ありえない。そんなの本当のことじゃない。ママはここにいるはずだよ。絶対にママを見つけるんだから。そうだ、あの魔法の呪文がある。リヒリメリヒ、リヒリメリヒ、リヒリメリヒ、リヒリメリヒ。そうだよ、呪文を唱えれば全ての願いが叶う。強烈な崩壊エネルギー反応を感知。いいえ、今回はあなたの思い通りに世界は変わりませんよ、キアナさん。夢から目覚める時が来ました。私の力が見たいのか。準備万端。人類よ、私に祈るがいい。私の力が見たいのか。
目標を捉えました。テレサさんも制圧しました。ご指示を。テレサは僕の可愛い孫娘だ。見逃してあげよう。僕はその子に興味があるんだ。早く本部に連れてきてくれ、デュランダル。了解。アイちゃん、少佐に直ちに出撃の準備をするように伝えて。目的地は天命本部よ。それとブローニャをハイペリオンに移して、すぐに手術の準備を始めてちょうだい。もう時間がないわ。キアナ、必ず助けに行くわ。